日本のいろんなフィールドをやってみてね、はい、どっちかっていうとクリアウォーターで、まあまあ人も入ってて、ちょっとバスもすれ気味でっていうような場所でちょっと抑え込んだ、はい、全体バイブレーションも抑え気味で、しかも弾いてるレンジも抑え気味、はい、だからディープを狙うっていうことじゃなくてね、はい、同じ普通に2分の1音数を投げて普通に弾いてもワンレンジ 2,30 センチ下を同じ速度で弾けますよというのがこの基本コンセプトだから、だからまあある意味言えば非常にインターミディエイトというかドノーマルというか、はい、普通に弾いて普通に巻いてよと、もう落とし込むとかそういうことよりもただ普通に、だから基本動作で、言ってしまえば初心者用、うん、基本動作で投げてるんだけどもちょっとレンジがそう、はい、ね、でエキスパートが使いこなせばエキスパート用と、はい、いや本当に、うん、まあ、ちょっとイメージ的にはディーパーレンジっていうんで、これは深場専用かななんて思っちゃいがちですけども、実はそういった、そうじゃないそうじゃない、全然普通にスピナーベイトを使うレンジっていうか、もうスピナーベイト自身がもうシャローからディープまで全部入れれる時代っていうか、僕はそういう風に作ってきたしね、はい、でその中でもとにかく今までの強めの、ブレードが開き気味でね、はい、強く水を受けてただ弾けばやっぱり浮き上がりがあるよっていう世界から、普通に弾いてもそれよりも抑え込んだ浮き上がりでこのワイヤーバランスで抑え込みながらこう入ってきますよと、なるほど、いうそういうことなんだよ。スピナーベイトのライトウェイト強フラッシング、それでいてタイトバイブレーションっていう、非常にベイトフィッシュライクっていうか、全然魚には似てないけれども、小魚がシャローにいるような時とかは抜群ですよね。ラインフッキングだ。ほっ。くぅ。ディープアレンジ。4分の1。食いますよ、とにかく。俺もやってて思うんだけど、まあ、ちっちゃいのも来ちゃうけど、でかいのも来るし。とにかく魚が食う。そういうスピナーベイト。食わせ系。だからスピナーベイト場がちょっとずれ込んでても、食べちゃう。それがこのディーパーレンジ4分の1の恐ろしさですよ。恐ろしや。